か。我が敵を撃て。ここまでたどり着いたのは褒めてやろう。だがここまでだな。我が敵を撃て。やるじゃねえか。我が命に従いその姿を現せ。他の者の傷を癒したまえ。
るじゃねえか。我が敵を撃て。我が敵を撃て。やるな。まだまだ魔力を高めねば。かの者の傷を癒したまえ。
し給え